会いできるっていうのも嬉しかったんですけど、去年の台北ライブの時に空港で買った紅茶がすごい美味しくて、それがなんかこう美味しすぎてなんかもったいなくて少しずつ飲んでたんですよ。だけどもう少しでなくなりそうって時にその決定したんであ、また買って帰れると思って、それもなんか嬉しかったです。高山小姐她说，她上次就是当然就是演唱会能够再来，然后可以再见到粉丝很开心。可是她另外还有一个点就是，她上次来的时候有在机场买了红茶，她觉得非常的好喝。然后她觉得因为就是很觉得不想要一次把它喝完，所以她就一点一点的喝。然后这次因为她的红茶刚好也快喝完，然后就是竟然又还可以再来台湾，所以她刚开始听在的时候，她就是觉得又还可以再买了，非常的开心。最近はそんな全然なんです。食べなくなってしまったんですけど。その当時は部活運動をしていたのでお腹が空いていたこともあり、私の地元が東北でお米がすごく美味しい場所だったので、私の祖父がお米を育てていたこともあったので、常に美味しいお米が食べれる状態ではあったので、母がいつもおにぎりを何個か作って置いといてくれたので、それをもう好きなだけ食べるっていう時期はありました。学生の時？そうですね。何個ぐらいを？何個だろう。まずその持っていくのは給食だったので持っていけないっていうのはあったんですけど、でもやっぱり部活だとお腹すくので2個は絶対忍ばせてます。帰り道に2個は食べて落ち着いてまた2個食べるっていう。そっか、夕飯ほど別に食べるってこと？そうですね。5食食べてました。那九宝小姐她说，她这个一天吃午餐，其实已经是她过去的荣耀了，对，已经不是现在已经没办法这样吃了。那她说，就是因为他们以前她还是学生的时候，还有社团活动，然后有在运动，所以她的食量就很大。然后再来是因为她的老家是在日本东北，就是米是很有名的一个地方，白米对。然后她的爷爷也是有经营就是贩售米的店对，然后妈妈每次都会做好饭团，就是在等着他们，所以她要吃多少就吃多少的一个状态。那刚刚高山小姐问她说，所以是学生的时候，那她都会吃几个？那九宝小姐她就说，因为他们其实学校是有公餐的，所以不太会带东西去。可是因为社团活动结束之后还是会肚子饿，所以她一定会带2个饭团去。回家的时候会再吃2个饭团。